遊興として自由と平和を守らなければならん。それが俺来い。剣士になりたいっていうのはお前か。おう、我は鬼なり。解放する。頑張って、君はイケてるからきっとモテるよ。覚えておくよ、表に出ようが出まいが。300年前、魔界の暗黒神が人間界に侵入した。魔物が生き返り、人間は妖魔と何十年も戦いを繰り返し、度胸のある者たちがようやく全身全霊で根性を作り上げ、魔界の扉を封印した。数年後、勇士は忘れ去られ、災いもまた伝説とされた。だが魔界の脅威は消えていない。暗黒神の部下である羅生神水木、地獄神社で儀式を行い、封印された暗黒神を解放しようとした。この災厄を阻止するため、侍たちは氷山に向かった。マカビラは崩れ落ち、儀式は失敗した。水木は氷山を虚空に封印し、姿を消した。漏れ出た魔物は四方に逃げ、根治もどこかに消えた。水木の計画を阻止するために、英雄たちは根治を探す長い旅に出た。はあ、やっと起きたか。長い眠りだったな。俺、
ここはどこだ。ここは人気町。気を失っていたようでしたのでここに連れてきました。彼女は妹のリムルルです。こんにちは。思い出した、水木の儀式。こんにちは。助けてくれてありがとう。どういたしまして。俺が倒れた後、みんなが水木を倒したんだよな。暗黒神の復活は阻止したんだけど、水木はまだ地獄神社を結界で封印しているわ。私は神器林で調べたいことがあります。あなたたちは町で自由にしていて、リムルル、言うことを聞いてね。もういつまでも子供扱いしないでよ。調子に乗るな、コラ。覚悟しろ。かかってこい。邪魔する奴はドイツだ。死ね。この妙な欠片は何だ。持って帰って姉様に見せようか。何か知っているはず。Thank you.
俺の強さを見ただろ。早くかけらを落とせ。許してください。かけらはとっくに真空組に取られました。ならお前の命はないな。そこまで。何者だ。レイ様、助けに来た。あなたたち、どうしてここに。余計な真似を片付けてやる。こんなに強いとは。覚えてろ。うん、怖くないもんね。どうして私の言うことを聞かないの。すまない、この剣は俺が。いいんです、妹のわがままです。子供っぽくて。姉様のバカ。もう子供じゃない。証拠だってあるんだから。リムルル。